青春とは嘘であり悪である。青春を謳歌せし者たちは常に自己と周囲を欺き、自らを取り巻く環境の全てを肯定的に捉える。はい。彼らは青春の二文字の前ならば、どんな一般的な解釈も社会通念もねじ曲げてみせる。彼らにかかれば嘘も秘密も罪咎も失敗さえも青春のスパイスでしかないのだ。仮に失敗することが青春の証であるのなら、もしかして友達作りに失敗した人間もまた青春のど真ん中でなければおかしいではないか。しかし彼らはそれを認めないだろう。全ては彼らのご都合主義でしかない。結論を言おう。青春を楽しむ愚か者ども、砕け散れ。